今日はねミヤペが輝いてますよ皆さん。輝く輝く輝くミヤペだからね。よしみんな準備はいいかい？眠い。眠いじゃねえよ今からだよ。眠いね眠いねやっぱり。ロボットみたいになっちゃう。メガネだからよ。あきつい。あ、そっかそっか。上からつくか。メガネ外したら何も見えない世界が広がるんで嫌です。でも昔 DJ が DJ が来た時こんなしてたよ。やべえ。かっけえ。メガスメガスみたいな。かっけえ。DJ が福岡の一番大きいクラブの DJ が。やろうと思ったけどちょっと。あと20秒で始まります。はい、時刻は8時を回りました。こんばんは。第20回目、記念すべき20回目のハッピーフライデーナイトが始まりました。いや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 、今日はね、久しぶりのメンバーも来てますけれども、おなじみの串川商業マーケティング部の皆さんが来てます。こんばんは。こんばんは。あはっ。ねえ、見て。もうついにさ、使い方バレてる。で、先週もさ、の、機械ミスってから。マイク入ってないですよ。皆さん、何 ?B だよ。消しとこ。消しとこ。やめてください。席譲ろうから、そろそろ。自分もう今日、もう本当にぼーっとして、今日、ダメだから。はい。あ、大丈夫みんな。今日緊張してないね。はい、ミヤペイとか今日この、ミヤペイがね、皆さんお気づきのように、この席に戻ってきましたから。ミヤペイといえばね、一番ね、前、手前だから。頑張ってね今日ミヤペ。さっきなんかちょっとひどい一言聞いたけど、頑張ってね。めんどくさいって言ったよさっきね。あ、えい。ミヤペ卒業スペシャルがそろそろ一人一時間でね。一人一時間。一人で一時間しか曲もかけないで喋るっていう。ということで今日は北谷町の美浜サテライトスタジオから今日公開してないですね。ま生放送でお送りしてます。イエーイ。で今日はですねテーマがあの卒業ということで、はい、卒業のねテーマにちなんだお便りお待ちしてます。先週ちょっと今日もちょっと調子が悪いんですけれどもなんとかね読みたいと思います。で今日はね最初に1曲目かけますね。今日はあのみんなね曲迷ってたんですけれども金曜日だしテンション上げていこうということで1曲目 2PM のハンズアップからじゃあ曲紹介リーさんにお願いしようかな。リーさんがね好きなんでホッテストだからね。はい、はい、曲紹介リーさんがやるお願いします。 2PM のハンズアップ。ハンズアップです。どうぞどうぞ。流れてるね。なんかさ聞こえなくてから流れてるかどうか。リーさんがついにナオミのね覚えた教えてもないのに、ね、ずっとここに座ってるからリサも。あー怖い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 見てる見てる怖い怖い。これさ本当に怖いことよ。今日本当に片耳聞こえないこれ。今日風邪ひいてるから頭回らない金曜日なんか最近風邪ひく入っとるや。金曜日が一番ダメなんじゃないです風邪ひいたら。金曜日のために体力こっちがつけすぎてそう今日風邪ひくって。本当だ。まあまあそんな日もあるね。そんな日もあんのか。すごいね。なんかいつの間にかあの前までヘッドホン3つしかなかったのに1個用意されてる。あら、うん、前までヘッドホン、うん、そう椅子先々週ぐらいか多分用意してくれてる。おありがとうございます。やべえもう楽しみだね。次先輩になるよ。そうそうそうだよ。ワクワクするワクワクするっていうかワクワクする勝手に
してるところが成り立て、ピチピチだからよ。だからあのマーケティング部にある程度集まったら、ナオミも遊びに行ってから1年生をちょっとリーサーと一緒に来てって。イエーイ。あとミヤペ、リーサーとミヤペセットで3人1で、ハッピーセットですね。どっちがメイン、ハッピーセット、どっちがおもちゃ、どっちがおもちゃなの、友達マイク消そう、あの2人あの2人マイク消そうね静かなめっちゃもう鼻水がやばい、うん、リーサーが好きなイケメンに、何言ってるかも分からん、いやー風邪も連れてくる、風邪はラジオいけるかな、ラジオ向きではないよね、喋るの遅いもん、ラジオ向きではない、じゃあこの曲が終わって、うん、時刻は 何時を回りましたって言ったら具志川商業ので入ろう、はい、誰が言うの、ハッピーフライじゃないと、今日リーダー誰、そりゃ毎週仕切る人一人決めたら、1年生2年生関係なくで、その人がなんか司会進行してくみたいな、うんうん、いいんじゃん、そしたら慣れてくさ、みんなそれいいですね、うん、そうそうそう、はい、じゃあさきちゃんお願いしまーす。ハッピーフライデーナイトですか。あ、オッケー。いきなり1年生に。怖いよ、先輩。そうそうそう。噛んだらどうしよう。大丈夫、大丈夫。噛んだら笑うよ。ハッピーフライデーナイトでしょ。じゃあ、ナオミが時刻は何時を回りましたって言ったら、具志川商業高校の、みたいな。って言ったらみんなで、ハッピーフライデーナイト。急になんか高血圧になって。高血圧。大丈夫、大丈夫。血圧かよ、変わんの。絶対血圧ちゃう。それ使い方当たってんの？当たってない。高血圧って使ったことないけど。急に高血圧か。血圧変わった。血圧がつぼってるわ。マイク入れるよ。マイク入れるね。うん、はい、時刻は8時、まもなく6分を回ります。ということで、具志川商業高校、ハッピーフライデーナイトいつもマーケティング部が入るから、2年生今待ってたよ。あ、マーケティング部わ、みたいな。マーケティング部ちょっと違うガタガタしてる、ガタガタしてる。噛むよね、それ。ませんでした。いや、でもね、さっきも久しぶりなんだよね。クリスマスイブぶり？そうですね。イブイブぶり？イブイブです。ね、今日はね、うんうん、あの、心強いリーサーもイブイブ部に来てますから。イェーイ、あ、ミヤペイがめっちゃ助かったんだよ。ミヤペイ。あの子さ、先々週ちょっと一人で仕切ってて緊張してたからね。まあ、ね、まあ、頑張ろうぜ。なんか仕切るように、ここの席用意したのに、1年生にここ座らせて、自分ここ座るからね。もうほんと卑怯やわー。ね。はい。はいって言っちゃうか、はいってということでね、今はあのバックミュージックでもかかってるんですけれども、今日はね、卒業というテーマであるんですけど、先日っていうのは3日前ね、3月1日に卒業式があったと思うんですけれども、卒業式しましたね。でも卒業誰もしてないよね。そうですね、言うても 1,2 年しかいなくて、そうそうそう、3年がね、いないんですよ。この1年3年生なしでマーケティング部やってきたの。そうです、そうだね、そうです、部長もともとリーサーで、すごいな。うんたち部長いたっけ。ええ、うんたちの時代3年生いたっけ。いないんですよ。3年生を従わしてたから、じゃ分からんない。嘘嘘嘘、先輩怖いない。嘘、超先輩怖かったから。やばいっすね、かわいい。そうそうそう、ね、あの、私はね、浦添高校の卒業式、いとこがいるんで行ってきたんですけれども、はい、あの、今の花道って実は沖縄だけって知ってた、うん、ね、なんかみんな花道っていうかあるけど、トゥーンってなんかね、もうなんか渡さずに歩くみたいな。それで、ナオミが卒業式の、高校の卒業式の写真を東京で見せ合ってたわけ。そしたら、沖縄激しいね。沖縄。なんか、いとこにも、なんか別に宝物はいらないから大きいの持ってきてって言われて、めっちゃ風船持ってめっちゃ風船持ってったのに、風船飛ぶわけ。この子飛ばすわけ、自分。あれみたいな。あ、地面で高くないです。高いよ、マジであれ。ねえ、そう。だけど卒業式、今年は何があったかな。何があったか。自分は生徒会で大変だった。生徒会なの？生徒会ですよ。いいさ、生徒会だし、部長だし。うぇ、違う違う違う。ちなみに、ミヤペイは？ミヤペイは、
一般生徒です。一般でした。合唱後ろの方でやってるタイプ。そうそう、後ろで、うん、歌えない歌を歌ってます。歌えない歌を。私も覚えてないっていう。そう。やばいじゃない。あ、でもすごい、あのさ、あの、のみ浦添高校行ったんだけど、なんかみんなで紙飛行機飛ばしたわけ。なんかテーマが紙飛行機で、飛ばした瞬間生徒たちが走ってフラッシュモブみたいなダンスし始めた。素敵、すごかった。やりたいです。そう、本当にすごかった。なんか先生たちも担任も立ってなんかダンスしてた。あ、超素敵だ。すごい、やりましょう。泣きそうになった。不覚には絶対に泣きそうにな。なんか自分が卒業しないのに1年の時と2年の時、先輩の卒業式に先輩より泣いて、先輩が泣けなくてめっちゃクレーム来た。先輩ナオミが泣くから自分泣けんかったし、みたいな。しかも予行練習がないっすかね。先輩たちがいなくなったらご飯くれないご飯がご飯見なくなる。苦笑は卒業式は事件がいっぱいあった。事件ありました、ありました。事件、あとくす玉が割れないっていう。あ、最後に卒業おめでとうのくす玉が割れなくて、紐がブチーンってなって、ね、カウントダウンしてる時にってこと。いや、カウントダウンしてゼロを引っ張ったら紐が、紐だけが切れて、開かないみたいな。ブラーンって笑うしかない。何の時代も割れなかった。できんかった。でもその時の生徒会の気まずそうな顔は一生忘れない。なんか自分たちつく、しかもなんか生徒会ってやっぱ裏で頑張ってますみたいな感じで、ちょっと生徒、一般生徒からも、あ、生徒会だみたいな言われるさ。なのにくす玉割れなかった。あの悲しそうな感じはちょっと自分見てられんかった。で笑った。で爆笑してしまった。生徒会長が同じクラスだったから。それはやらかしたなとか言ってた。でもくす玉下ろしてからね、3年生がありましたね。3年生誰かやる人ってなってます。割りたい人とか言ってなかった。みんなのウェーイが、みんな卒業とかテンション上がってウェーイって、割れなくてウェーイって。いや、意味が、地上から割るとかね、後ろの人見えるのに。ちょっと風船がふわって上がって上がっていく。またもう一回戻っていくっていうね。あれはなかなか、おめでとうが上がっていった。なかなか見られない光景でした、ね、来年ね、2年の生徒会がやらかしたらね、めっちゃ頑張った方がいい。自分なんかの世代じゃん。頑張ってね。くす玉割らないんだけどみたいな。あれ、よかつと未来効果も割れなかったらしくて、なんで割れないところ。やばい。なんか友達が行ってきた。仲間を一生懸命集めてる。やべ、ちょ、びっくりしたんですよ。は、でもなんか小座高校は風船のやつ見た？見てない。見てないです。風船をあの裏庭の、まあ、校舎と校舎で風船が入ってる袋つなげて、それを引っ張った風船が下からパーッと出てくるように小座高校やってた。小座校すげえ。そう、すごかったよ。いっぱい降らせたよね、なんかね、吹雪とか、うん、紙吹雪。吹雪 NG なんですよね。そうか、掃除がだるいって言われて。ですよね、裏校めっちゃ吹雪っていうか、めっちゃでかい新聞紙投げてたよ。新聞紙しかもさ、あの、普通のちっちゃい折り紙サイズあるさ、うん、それのサイズだからでかいわけよ。でかいね。なんか全然待ってる感がないわけ。重いから。そう。何かがひらひら。そうそう。掃除しやすいようになるはず。一応そこケチるんだと思ったけど。華やかさより掃除のしやすさなんです。色もなんかグレーという。そう。卒業式いっぱい事件あった、自分。あの、自分のレストランのバイト生がいたから、先輩に。あの、給料持ってたもん。払い値で、ごめんこれ渡すの忘れてたからサインしてって、お母さんが言ってたって言ってサインしてもらった。すごい、気まずかった。一番高価なプレゼントだったんだ。高価すぎる。あ、でも自分もバイトの先輩だったから、うん、この100均の100万円あるじゃないですか。お、まあ、お100均で100万円が買えるの今。封筒に入れてあげました。給料袋から33万入ってますって感じ。そんなことされたら絶対恨むわ。うわ、100均やんみたいな。ペラペラ。それに何も書いてないわけ。あ、ちょっと書きました。給料って書いて、うん、何年先輩って書いて、そう、3年分って書いて。で、袋袋に、袋袋じゃない、紙袋に。いいな。福袋にさ、これしか入ってないんでしょ。福袋って書かれてる。お菓子も入れましたよ。ちょっと微妙な感じのお菓子を。うわ、自分で微妙って思ったんや。100均なんですよ、お菓子が。安く済ませたな。ちょっと気づいた時バレるバレる。バレるバレる。でも、ナオミは、卒業式事件といえば、自分が卒業した次の年に、もらった後輩全員にあげなきゃと思って、うん、で、ナオミは卒業式の日に全員メモしてて47名分用意したわけ。すごい、モテモテや。じゃあ47だって後輩とかが一人はなんかトマト、一人はなんかキャベツみたいな感じで、だからタコライスセットくれたわけ。それ一個、タコライスセット1個に関して自分8人にあげないといけなかったからね。で、47個用意したら足りなくて、まさかの。
あれ誰か忘れてたと思って、なんか花道とさ、こいつ忘れてたと思って、でもなんか去年ナオミにあげ忘れた人たちがナオミ来るってツイッターでしてて、で持ってきてくれたのをあげた。あ、みんなから自分用にもらったやつをさっとあげた、回したのね。そう、それを最近白状した、ごめんね。一応白状した、ちゃった、そう、この前白状した最近。でももっとね、いろんなね事件もあったと思うけど、他に何かあった、何かあった、 PTA 会長が歌ってるやつ。あー、面白かったよね。あ、急に水戸黄門歌、水戸黄門歌ってた。どんな音楽だった、謝辞だった、謝辞、PTA 会長がおめでとうみたいな時に、うんうんうん、自分がなんか自分なりの卒業の門出に言う言葉はないから水戸黄門歌いますって言ってから、門出ないんかい。それの方が問題じゃん。それで歌い出してみんなうわい、割と受けたし、うん、テンションも武将の人たちの反応も違うんだよ。全然うえーってなってんの、うん、みんなテンション高いもんね。3年生がテンション高いからね。あと卒業生の保護者のなんだ挨拶も337拍子級にして、なんか、うん、ほみたいな、かっこよかったじゃん。そうそうそう、かっこよかった。これは生徒がおかしいんじゃなくて、保護者がちょっとレジ緩んでたんだ。保護者も面白いっていう。なんかの宴会みたいになっちゃって、ね、なったね。小中がその保護者、うん、と一緒の方だったから、うん、なんか見ててから、うん、あ、この人今年もやるやってる、ウケるなと思って。元気だな、元気だなと思って。逆に思う、ウケる、やばいね。なんか1年生2年生にそう思われてる上の人たちがちょっとビビるわ。ウケる。まあでもね、いろんな事件もあるけど、卒業式あるあるって結構あると思う。これはもう高校共通の、なんかあったりする、あるある、沖縄特に、沖縄特に沖縄特に何お、サーキーが喋るぞ。何特に、特にやばいと思う、本当にやばいと思う、やばいと思う、ね、特に、え、何、例えば沖縄だけしかないこと多いもんね。うん、お菓子とかなんかすげえ首に巻きたがる。巻きたがる。本当にこれ巻きたがると思う、本当に。あの、もう首がなくなってるもんね。そう、だって100均になんか、だってなんか、かなんか巻く用のあれでも綺麗に写真写りたいのにさ、首じゃねえんだよと思って埋まってる、めっちゃ。そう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 、帽子もお菓子だし。あ、そうそう、なんだつ、うん、帽子お菓子とかなくてから、へ、あと花冠とかもあのナオミたちの時代なかったから、うん、え、でも割と最近風船もそんな前は少なかった、風船も最近増えてる方だと思う。だってカップラーメンもらってる人とか普通にいたよ。あ、いました、ね、いた、出来たての焼きそばもらってる人がいた。意味わかんない、焼きそばにラップされてリボンつけてる人がいた。かわいい、きっと可愛くされてる。中身が、そう、中身見えるわけ。自分遠くから見てもめっちゃ見たからね。焼きそばすごい、あ、もう食べたら思い出すやつだね。あ、次は式、あ、食べたやん。この人ね、セキュリ近いけど大丈夫、距離近くで思い出の焼きそばとか。やだ、そういう思い出があったんだね。違う、喧嘩しないよ、違うんだよ、マイクが離れるのちゃうね。1年生な、ちょっと振ったらな、止まらない。危険だわ、息が止まる。まあ言っても来月から2年生だけどね。はい、頑張ってね。頑張ります。後輩、ね、本時代来てないよ、まだ3年生がいるからね。はい、失礼しました。まだ3年生まだ時代だから。まだ時代なんで。引退するまで時代だからね。うん、危ないね。もう時代が来たとか言ってどうする。怖い、怖い。まだだよ、まだ。自分たちの時代って言ってたから、言ってた。やっぱり言うもんですか。まあ言ってるんだな。もうこれもあるあるで、ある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 の、これもあるある、卒業式あるあるが関係ないけど、ただ全然卒業あるあるじゃなくて、あるあるでいいんですか。まあでもあれじゃない、あの卒業式にやたら仲良くしてくれる先輩嫌いだった。あれさ、お菓子欲しいからね。ああ、お菓子欲しいからめっちゃ言ってた、普通に。あ、でも仲良くしても今更あげないからね。うわ、自分半年以上仲良くないとあげないからねって。あ、お菓子もらいたい、もらいたいなぁ、お菓子欲しい。小中1個ももらってないから。あ、なんかなんかでも小学校ってもらう分かあったっけ。逆に小中あれダメって言われて、ダメだったよね、小中。小中でもあれじゃないですか、部活生とかの親は持ってくるじゃないですか。あ、確かに、うん、てか親に持ってきてもらって渡す。そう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 、言ってた、みんな親にお願いしたみたいな、うん、大変、とりあえず大きいものお願いしたって。なんか持てなくなる感じがステータスらしい。うん、なんかいっぱいもらったから、ね、幸せ。一個も持ってなかったからね、中学校って。幸せの量。でも高校マーケティング部がいるから。そうそうそう、期待してます。そうそうそう、期待します、お願いします。頑張ります。お願いします。お財布がどんどん軽くなる。違う、今から貯蓄しないと。貯蓄もう愛したらいいよ、別にカップラーメンでいいよ。
1年生のマーケティング部でも応援したらいいさ毎月。あでそれでみんなでなんかのりたちはバスケ部は段ボールにお菓子めっちゃあげて両手塞がるようにしてたよ。超いい先輩たち、すごい、うん、そうそうそう、アイディア次第、アイディア次第、うまい棒の30本のあれでいいよ、おりさ。あ、あれもあったもんね、あのうまい棒大好きだから、帽子みたいなやつ。安い安いよ、この先輩安いよ、安い安い、見た目大きければいいよ、見ればいいんですけど、見れば見れば。だから生身もあれもううるさかったから大きいのがいいって後輩が、うん、あのめっちゃ一番大きい、あの洗濯のネットにめっちゃ集めて、可愛い入れ物がすごいですね。洗濯ネットに、まさかの洗濯ネット、あのメッセージみんなに書かせてから、可愛い、うん。あ、でも逆にあれじゃん、残りそうじゃん、思い出で、思い出で洗濯ネットにいられてる、じゃ洗濯ネット見ると思い出すよ。洗濯すんなよって。なんか一人の後輩がバカだからめっちゃ洗濯してから、メッセージなくなった。この前家行ったら、辛い。そう、本当にいるんだね。クレイジーな、でもその人たちみんなマーケティング部だから。マーケ部、マーケティング部返事多いから、マーケのなんかイメージも。大丈夫大丈夫、ミヤペイのせいでマーケティングのイメージ面白いから。おおおおおおおなりました。とりあえず1曲挟むか。はい、お願いします。1年生が暴走する前に、とりあえず今日の1曲目何でしたっけ、何でしたっけ、何でしたっけ、お願いします。ファンキーカットさんで、リスタートです。どうぞどうぞ。次なんだ、ひな祭り。は、次の曲決まってないじゃないか。通常だね、通常の放送じゃない。違って言い方が、なんかみんなあれだね、だんだん薄くなってきたね。薄くなってきた、うん、毛は濃いですよ。ちげえよ。ちげえよ。ちげえよ。違うから、ちげえよ。何待ってんのって話。ああ。毛じゃねえよ。だんだん余裕ぶっこいてきて、うん、自分もね、これ11月のだから。やばいね、一人でやるときも11月のやつだけで全部適当に喋ってた。よし、じゃあ次の曲何しよっかな、勝手に決めちゃおう。全然これさ、言ってない。何？花道でキャンディレイや風船落とすのとか、好きな後のカラオケ、いいじゃん。カラオケってはてな、楽しい、楽しいですね、これは。卒パのスケジュール早く押さえとかないと。卒パするかも微妙なんですよ。愚小卒パないし、愚小卒パがな、2、3年前かな。今生徒会長がやろうって企画してる。おー、企画なんか回ってたよね。どっちでもいい、しょうもね、どっちでもいいな。どっちでもいい、やばいよ、怖いよ。平成のだってお金出さなきゃ、学生それはね。お金出さなきゃ。あ、でもあれだったよ、思い出作りましょうよ。誰だったっけな。あ、でもドレスも入ってさ、もういろいろしてないといけないさ。セーラーが自分授業員に出るからって言ってから、ああ出雲だからね。出雲で。出雲の先輩かわいそうだよ、自分のサスパなのにさ、自分バイトだわけ。みんな卒パしてるのに自分働いてるみたいな、すごいなんか複雑です ね。なんかでも授業員が優しいからみんな行ってこいみたいな。優しい、そりゃなるわ。まあなる。でもその間時給発生してるんだぜ。いいんじゃん。ラッキー。はい、なんかでも俺たちあれ学科が仲良くなかったから、学科別だった。あの1個上の先輩が仲悪かったから、なんかその流れで自分たちも学科別にしなきゃいけなくて。そうだけど近くてみんな普通に写真撮ってた。仲いいのか悪いのか分からないけど仲はいいんじゃん。仲いい、なんかいいような気もする。何たちのクラス行く人いなくて、初めてなくて、あもうみんなでパーティーしようってなった。そこ閉まるよ、別に破こうともしませんみたいな。風に吹かれてごめん。楽しいね。マイク楽しい。だってこの学校この裏校だった先生に急に顔見られて、って言われたの。何すかって言ったら、何すか、ナオミ何歳になったとか言われて急に、ああ今21ですって言ったら、
もうそのまま怖い。飲みに行こうって言われて、飲みに行こうって言われて、名前覚えなさいよってやばい。でも裏校に裏小にいた先生がいると思わなかった。でも多分臨時ですよ。じゃあ次、時刻は何時ですっていう人誰？リサ。はい。仕切ったよ。ということで、昨日はみたいな。昨日は？これでしょ、ひな祭り。昨日はって。昨日は3月3日ですけれども。うん。何月3日？波が9出すから。はい。始まるよ。マイク入れるね。はい、時刻は8時24分になりました。はい、はい、ね、後半戦がスタートしました。曲が昨日はひな祭りでしたね。昨日です、はい、3月3日この曲チョイス当たった当たって当たったとあってみんなひな祭りなんかする？ひな祭り、あれ食べた、あれ寿司、恵方巻き、チラシ寿司、恵方巻きって違くない？ほんとにこれ謎、恵方巻きっていつ食べるの？俺たちあの日本の文化の祭りじゃない？子供の日？あ、そうなの？子供の日じゃないの？じゃないの？なんかね、年明けたらやたら恵方巻きがね、2月ぐらいじゃないのかな。それはひな祭りではないですね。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 子供の日もなければ、はい、ひな祭りもないし、なんか。あるようでないような。ペルー人だから、親が。日本のイベントわからんわけ。急になんか。急に外人出てきた。家庭事情。かといってペルー人のイベントもやらんしね、あの人たち。やたらパーティー好きだけど。でも割とひな祭りも何もしなくない、ね、うん。なんか、不公平だと思う。不公平不公平ひな祭りに対して。違う違う。一言。やっぱり平等じゃないなって思う。あ、じゃあだってさ、はいはい、うん、英語もだし、英語はひって書いて、うん、S つけないとさ女にならないさ、うん、で彼女も彼は彼に女つけないと彼女にならないさ、で5月5日イベントに3月3日イベント少ないさ、やっぱ男女不平等だと思う、うん、ってずっとさ小学校から悩んでるこれ。小学校からひーが小学校から英語の話したいと英語のところちょっとチンプンか。違うさ、ひじゃあ、ちょっと、口調はちょっと、まあ、頭が弱い。それぐらい分かるやろ。そう、ヒーとシーぐらい分かるから。そう、だからなんか不平等だなって思ってた。うん。不平等ってなかなか考えないですけど。言ったみやペイ。みやペイに言われたついに。でもめっちゃ考えるけど、なんか男女不平等についてめっちゃ考えるから。3月3日イベント少ないのに、5月5日なんか多いなとか。ゴールデンウィーク。ゴールデンウィークみんなが祝ってくれるやん。キラキラ。そうそうそう。キラキラしてる。でもチラシ寿司食べたんでしょ？食べましたよ。すごい。家がすごい。家が、あの、いいな。なんかあったんですよ。なんかあったんですか？食卓に。急にあったやつ。てか、お母さんに、うん、部屋、あの、リビングから部屋にいたんで、うん、おまけのって、ご飯できたよ、食いに来なみたいな。何来たよ、みたいな。食いに来たよ、それで、なんか、リビング行ったら、うん、なんか、並んでるじゃないですか、うん、いっぱい、うんうん。自分のご飯がなかったんですよ、白いご飯が。うんうん、あ、ひどいとか思って。しない。で気づかなくて、そのチラシ寿司に、うん、でご飯入れて、チラシ寿司に気づかない、食卓ついて、うん、ご飯食べようとした時にチラシ寿司と目が合って、目が合ったんだ。おー、すげー。目が合った、目が合った。どの角度だったら目合うのか教えて。すげー、どこに目ある？どこに、どこを見たら目が合う？あれ、イクラみたいな。そうだね、イクラが目、めっちゃ目さ。違います。怖っ。めっちゃ目じゃん。で、それで、あ、やだ、チラシ寿司食べたいって。末っ子だからちょっとだこでたら、お父さんがじゃあ俺が白米食ってやるよっていうイケメン出して。あ、待って待って、この関係ない話していい？はい、ミヤペって、はい、マキノが名前なんです。本当に5ヶ月出会って5ヶ月の話するけど、はい、もう一回聞きたい。マキノが名前なの？そうですよ。最初自分も本当に一つ見ようにみんなマキノって通じない。マキノって言われるのがクソ腹立ちます。マキノ、はい、やめてください。先輩言いたくなる。でもね、リアルタイムで見てないでしょ、花田。あー、花田ね。あー、見てない。再放送ですね、自分。ちゃんと映画館で見たから、自分ファイナル。花より団子が始まったのは
2005年だから5年生だった小5。2005年、うん、小 5, 2005年小5だったの。普通に幼稚園してました。幼稚園してました。幼稚園でもない。幼稚園じゃない。2005だから。あ、違うよ。1年だろ。ゲレゲレ。1年か。1年受ける。幼稚園受けねえわ。受けねえわ。自分高学年の受けねえわ。1年ぐらい。1年マジか。マジか。どうした？じゃあ絶対女王の教室知らないでしょ。あー知らなさそう。知らない。知ってんの？また逆に知ってんの？知ってる知ってる知ってるよね。女王の教室知らないんでしょ。ワンナイ知ってる。マジあれに恐怖を覚えたから。ワンナイ知らないってよ。あ、ワンダイ？ワンナイ。ワンナイ？うん、ワンダイレクションじゃねえよ。ワンナイは知ってる。ワンナイ水中とか知らないでしょ。謎ね。なんだ。怖い。世代の差だ。世代の差だわ。あ、1個しか変わらんやんこっち。本当だ。なんで知ってんだろうね。ね。触れる好きだよね、割と。わかんない。知ってる？いや、知らないと。あ、ジョンの教室知らない。一回見た方がいいや、ジョンの教室。こっちでも、何かが。ジェネレーション。ジェネレーション。何かが生まれた。じゃあ待って、本当に。ジェネレーションギャップでさえもわからないから、本当に。怖い。だってこっちとこっち一個違いだよね。一個違いです。何わかんないの？花より団子じゃなくて、ジョンの教室。ジョンの教室？ジョン？見てました？ジョンの教室。あんま見えきが先生に振るのか。見えないけど。わかんないの、ジョンの教室。本当にビビって今。エグザイルでさ、羊のショーンはわかるけど、ジョンはわかんない。羊のショーン。ジョン先生爆笑なんだけど。ジョンどっから出てきた。テントだって爆笑なんだけど。あの自分の中の先生が後ろにいるんですけど、ね、ジョンはどっから出てきた。ごめん。羊のショーンとジョン、どっちか、どっからジョン出てきた。ジョーとジョーで、まあ、ジョンの話したっけ。全然違う。本当にわからないから。パニクってるパニクってる。すいません。後で何の話よ。パニクってる。でも今何の話か知ってる。ひな祭りよ。なんでここまで脱線したわ。マジで誰ですか、時代の話。誰ですか。まあ昨日だ。まあ昨日先輩からですか。昨日チラシ寿司食べたかった。チラシ寿司ね、たまも食べたかった。お母さん手作り。昨日普通に焼肉食ったわ。でもなんかあの、なみひな祭り自体はやったことないけど、学校の給食で、うん、なんか変な餅出るさ、やたら変な石も三色みたいな。それ出ないんですよ、自分なんかの学校。地域格差。さきちゃんだけ地域格差なんですよ。どこもう、中学校ですよね。え、美里中学校です。え、美里出ないの？美里ちょっと強い系さ。強い系。やっぱ今までだよ、やたら東弱い系だよ。弱い系。島尻くんだもん。何の基準ですか？一応下か真ん中かによるけど。島尻くんでも出てたよ、ラーメンとかも。ラーメンは出ます。でものみと茶谷に来て餃子が出てびっくりした。餃子出ますよ。餃子出ますよ。出なかった餃子。一回までなかった。出るでもあんな一個だけ出るのかさ。そう一個だけ、ね、しかもさ、カピカピじゃんあれ。上の部分カピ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 よね、あれ。プラスチックみたいなんだよ。なんかうにゅうにゅうにゅう。そうなかった。中学校の時もずく餃子みたいな。もずく出た気がする。給食餃子が出てびっくりしたもん。みんな給食何が好き？で、あれのみ聞きたけど、ソフト麺よ、半分に切る派、4分の1に切る派。半分の派です。半分の派です。きた。 あれでちょっと女子に入ってるやつは4分の1だ。やっぱり意識するやつ。やっぱり悪い意味だよ。悪い意味。女子ですね。でもなんかやたら8等分とかする人見た。いた。8等分どうやったのに何で切るのかが理解できないです。だってさ、なんかどんだけ長い麺がさ、8等分したらこんぐらいだからね。なんかもう増水レベル。そう、大体の人が半分に切ってからやるっていうのが多かった。全然麺ね、スープに絡まんよね。てかもう油っぽくない、あれ。切ってきたじゃん。給食だから聞いてたらすいません。じゃあ友達のさ、友達のお父さんが給食センターの人だったわけさ。めっちゃ言われてたよ。今日も人参あったねみたいな。人参毎日あるじゃん。人参安いからね。人参安いから毎日あるわけさ。今日もあったけど、ね、彩りとかバランスとかあるからね。そう、とかよね。それにしても出る人参。なんでもなんか好きなランキングみたいな。ランキング。ランキング言ったらもう揚げパンが1位。揚げパン争奪戦あった。アプリンとかだ。あ、デザート系ですね。なんかデザート系は争奪戦が絶対にあった。残り物じゃんけん。ひし形の餅とか食べたことないけどね。しもち食べてた。あっても揚げてた。なんかあれも蒸しパンケーキみたいな。あれも嫌いだった。なんかデザート嫌いだった、給食の。もやし好きとか言っちゃいますもんね。そう、さっきなんか小学校もやし好き。もやし
小学校中学校もやしが大好きで一番いい高校の時エリンギが好き、あ、えのきが好きで今エリンギが好き、超弱そうヒョロヒョロだから好きだっけ、白くて細長いものが、そうそうヒョロなわけよ、謎い謎い、そうそうそう色素が薄い、色素が薄い、それ言っちゃダメでしょそれ言っちゃダメなんだ、ダメなんだ、分かんないけど、分かんない分かんないですけど、なんかね今日1年でも厳しいかなこのチームね、この前ニアピン取られてたから、取られたっていうか渡してきたじゃないですか渡したっけ、あんまニアピン思ってない、先々週なんて、え、何ですか、もう記憶は生まれ変わるのよ、やばい、生まれ変わるなんかこちら辺何かが記憶変わる、風邪風邪ひいてたらこんなにも何言ってかわからないんだけど先々3月2月の2週目も熱出てたわけ、何言ってるか分からなかった自分で曲めっちゃ流したもん続いての曲だって早っいつの間にか古い曲ばっかかけてたから、しかも新曲分からんからそうそうそう、給食はな、原宿ドッグが一番好き、何それ何それ、あれですよ、なんかワッフルみたいな、こんなやつ美味しい、あれ一回も食べたことない、カスタードなんで食べたことないですほぼだってパンの割合となんかカスタードの割合がパン？ワッフル小学生の時からさ給食に厳しくないですか？じゃあなんかワッフルの割合とカスタードの割合がちょっとおかしいなと思って、ちょっと食べなかった。厳しい。でも美味しいよ。厳しいっていうかなんか甘いの嫌いじゃないはずだけど、なんでデザート本当に食べた覚えがないわけ。なんかそのあの冷凍みかんしか食べたことない。みかんは食べれる。冷凍みかんだけは本当に大好きだ。一番に食べたかった冷凍みかん。異常にフルーツ食べる人いないです。いる。あ、待って、嫌いなもの思い出した、あ、違う、好きなものじゃない、嫌いなもの思い出した、ヨーグルトの中にめっちゃフルーツ入ってるやつ、あ、そうなの、え、なんかあれ、わかんない、あ、でも、なんて言うんだろう、美味しいやつと、そうだね、フルーツポッチ、ヨーグルトの香りが、なんかフルーツポッチみたいな、うん、めっちゃなんかヨーグルトの香りが濁ってるっていうか、あー真っ白のヨーグルトなのに超サラサラ超サラサラで、なんかピンクの丸いやつが入ってるわけさ、ピンクの丸いやつ、なんかそうそう、カンカン入れたみたいな、カンカンのチェリーみたいな、アメリカンチェリーみたいなとか入ってて、あれもちょっと手つけられんかった、謎いフルーツ入ってません、うん、フルーツにヨーグルト無理だったんだよ、あの時それ昨日食べてた、あ、食べてた、食べてた自分本当に好き嫌い少なかったんだけどな、いや、それで好き嫌い、家が悪い、家がよ、捨てる量しかださんが家のせい、家がしかも捨てる捨てる量しかださん、なのに小学校入ってから大量にしか食べないさ、日本ほんといとこの家でオムライス出た時にびっくりした、あ、日本食だと思って、日本食、オムライスが日本食、日本食、日本食すごいって、初めて食べる、まだでもさ、オムライスさ、日本食じゃないの知らんかったから、ね、洋食だね、がっつり、がっつり洋食、もうなんかすごいすごい卵焼きとか思って目玉焼きとかもびっくりしたもん、そう、うん、最近ミサトのペルー料理屋さん食べたよ、ミサト、あ、ミサト公園の近くですかね、わかんないけどピザ売ってるところピザ売ってるとこたくさんありますね怖い笑顔で笑顔で笑顔で適当なんだからピザ売ってるとこ近くとかめっちゃピザ売ってるわけ、隣学校めっちゃピザ売ってるよ、隣学校、面白い、もう一回、めっちゃピザ売ってる隣学校学校って知らないです知らないです、なんか通じない武将行った後に行ったから近いはずよ、武将に行ったら三里省の隣だよ、だから三里省の隣、わかった、あ、思い出した、さっき分かりました、あの友達のうちの近くです、割と友達のうちの近くやっぱりさっきの友達の家の近く知ってたよ、うん、挨拶した、うん、やっぱり、怖い、そっちまで力がそう怖いな、知らぬ間に手が回ってるからもう本当に給食食べたい、食べたい、じゃあ本当に東京に3年6組っていう居酒屋があって、給食がすごい、給食用メニュー、ソフト麺もあるし揚げパンもあるし、かわいい、なんか行きたい、居酒屋だからダメで、なんか一定の時間になったら火曜日は数学のテストとかあるわけ、へえ、何それ、テストがある、え、テスト、うん、居酒屋にテストあるんですか大人からしたらそれが嬉しいわけ昔に戻れるから、昔に戻れる、うん、もう現実を見てくださいやめて、戻れるから楽しいっつってんなら居酒屋だから現実忘れさせて、わかんないです、なんか学校の外までテストしなきゃいけない、うん、学校行ってる学校行ってるからさ、うん、なんか嫌だなと思うかもしれないけど、めっちゃいいですよ、こっちからしたらテストだってなるもん、
あ、逆に進めにやったらあれじゃあ成人したらみんなで直美さんに連れてってもらおう。あ、成人してもね、繋がってるかな。じゃあ期待しときます。逃げ沖縄から脱走、卒業式もね、お菓子を持ってくれるように。期待してまーす。期待してまーす。それさ、1回行ったらさ、うん、2年後も行かないといけないんだよ。いえ、いえ、次新しい生徒たちに挨拶して3年後も行かないといけないんだよ。イエーイ。エンドですよ。みんな大体なんかあれ2個下の後輩まで上げたら、あ、もう役目終わったみたいな感じで、うん、すっきりしてるわけ。なんかすっきりしないよ。ずっと、毎、その毎月そのためにお金貯めないといけないわけ。辛いな。毎年卒業目指して誰かにお菓子をあげないといけない。大変だ。どんどん軽くな。気がつけばな、周り親しかいないの。辛い。自分誰を下がっちゃった。下がっちゃった。びっくりした。全然今日なんかみんなガタガタしてる。ガタガタしてる。うん、もういいや、一旦曲挟むわ。はい。はい、ということで、ちょっとめっちゃガタガタしてるんで、オレンジレンズの絆って曲をね、流したいと思います。この曲知ってる方。は？多分聞いたらわかる。もう聞いて、オレンジレンズで絆です。どうぞ。はい。わかった？この歌。は？これあれだよ。あー。パスで。わかんないです。オレンジレンジわからない人初めて見た。オレンジレンジっていうあれわかりますけど、ちなみにオレンジレンジの曲は詳しく知らないけど、絆は知ってるよ。なんだ、タンラララララみたいな、タラララギリちょいぐらい、ギリちょいぐらい、ギリちょいぐらい。何よ、夢みたいに君に出会えた奇跡。しかし選んだの、これだね、私の時の流れ。モニターが流すから。え、サビ聞いたらわかるかな。いや、こんだけ聞いてもパソコン壊れてるの。A メロ B メロわかんねえ。寂しか。別に何の話聞いてもわかんない
はい、時刻は8時45分を間もなく回ります。あとね10分しかないですよ、はい、皆さん言い残したことはないんじゃないですか。という前にね、ちょっと1個2つちょっと告知がありますので、はい、お知らせします。3月11日ですね、東日本大震災復興のためのチャリティーイベントがあります。3月11日のドリーフェス、皆さん分かりますか。これ第2回目なんですけれども、去年高校卒業生たちが立ち上げたイベントで、あのファッションイベント、ファッションショーをやってます。でこのイベントが去年反響が良くて、1日300名と見越してやったところが両日700名になったということで、そう、そのイベントが今年も同じ3月11日にやりますんで、皆さんぜひぜひ行ってください。あのテリアのセリナーもねいるんで、多分そう、それで私は見に行くと思ってたんですけれども、あのもう一個イベントがありまして、3月11日にあの美浜のカーニバルパーク手前の方でストリートなんですが、ホラップボリューム1ということで K-POP のダンスイベントがありまして、そちらの方で司会頼まれましたので、私はそちらに行きたいと思います。で、あの沖縄県の有名なねコピーユニット、まあ、有名か分かんないけど、うん、あれ仲良し、みんな仲良しでコピーユニットがいろんなダンスをします。韓国のやつとか、うん、そう、それのイベントあるんで、無料なんで、かんな皆さんぜひぜひ美浜のイベントなんで来てください、はい、ということなんですけども、はい、どっち行きますか。え、どっちも見たい。あのね、本当にファッションショークオリティ高い。うん、気になる。本当にクオリティ高い。なんかもう、なんか歌歌ってる人もいるし、漫才やってる人もいるし、みたいな。おー、盛りだくさんなんですね。そう、盛りだくさん。全部先生に連れてってもらおう。学校イベントになっちゃう、これ。でも、那覇とかでは有名、浦小とかでは。浦小の自分の後輩もいっぱい出てるし、多分、チューブとかには浸透してないけど。そうそう。そうですね。チューブには全然浸透してない。チューブといえば、X サマーってイベントわかりますか？ああ、なんか X サマーの2016が今年は小座、そうです、でやりまして、はい、そちらの方にも私が出るかもしれないので、皆さんよろしくお願いします。はい、マキノと目が合わない、全然マキノと目が合わないと。やだ、マキノって言われたら恥ずかしい。照れてる。マキノ、やだ、照れるくせにさ、マキノって言ったらイラッとくるんだね。イラッときません。ガタガタ、いやー、そう、怒ってる、怒ってる、怒ってる、マキノ怒ってる、マキノ怒ってる、強制終了や。はい。ということで、この時期もう1週間ですかね、受験があるんじゃないですか、高校受験、はい、この季節をですね、私あの新聞で見ましたけど、牛川商業の倍率がマルチでしたっけ、はい、はい、マルチメディアリンガル、はマルチメディアか、マルチメディアか、さっきの顔がすごい。めっちゃ嫌な顔されたよ。知らんもん、マルチマルチ言うんだもん、みんな。そう、つかね、倍率がすごかったみたいな。フルネームで言わないんだよ、なかなか。マルチメディア、ビジネスマルチメディア、マルチメディアかが、なんと倍率が 1.75 へということで、すごい、すごいですね。ありがとうございます。なのにもかかわらず、みんなね、マルチを受けるということで、修行、すごい、そう、すごいです。もうそんなすごい学科の先輩だからね、みんなは。いや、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 先生、後輩ができる。え、後輩と先輩の橋つなぎをしなきゃいけないのはあなたたちだから、2年生は重要なポジションよ。こっちはたまたま3年生がいなかったから楽してたけど、君たちは楽しちゃダメよ。はい、なんかすごい軽い感じで言われたけど、これは結構重要なことだからね。2年生になっても頑張りますか。この2年生が1年生を3年生とつなげることによって、1年生から2年生の信頼が大きくなって、3年目にすごいいい部活になるよ。いや、はい、経験談、経験者は、経験者は語るっちか。1年生の3年生の不満は自分が3年生言ってただけだけど、後半はちょっとよく意味が分かる。そう、なので皆さん受験ね、頑張ってください。頑張ってください。ぜひ牛川商業に、あの浦添商業の国際観光課も、あの皆さんどうぞ、後ろへどうぞ、皆さん、皆さん私の後輩にどうぞ。でもね、牛川商業これからまたいろんなね、あのマーケティング、マルチに入ってた後にマーケティング部にね、ぜひぜひね入ってください。そう、マーケティングもっと楽しいイベント、なんと今年はもしかしたら4年に一度のあの大きなイベントにも出れるかもしれないですよ。なので、この今いる2年生1年生と次に来る1年生、次にその1年生の後輩は参加できない、4年に1回のイベントなので、皆さんぜひぜひこのね、4年に一度、そう、4年に一度オリンピックレベルなんで、
そう、そう、4年に一度にね、在籍してたことを絶対損させませんので、皆さん具志堅商業高校よろしくお願いします。よろしくお願いします。なんでマミが具志堅をめっちゃアピールしてるみんな頑張ってよ、具志堅アピール。もっといいとこないの？グデパ、ほらグデパ、クルホ持ってるグデパ。具志堅デパートというデパートを経営していますが、畳も食べれるぞ。畳も食べれる、ビグな、あのビグビグ畳も食べれるし、うん、楽しい、うん、うん、なんかもあるしね、アクセサリーショップもあって独立した人もいるし、イエーそうお願いまあ昨日そうそう、いろいろやりますからね。なんか服とかもなんかやってるみたいですね。服、服の話もこの昔ちょろっと出てたけど、服をデザインなんちゃうかな、まゆまゆかな、まゆまゆ、まゆまゆ、そう、まゆまゆさんかな、あの年齢詐称疑惑のまゆまゆ、はいはいはい、ショップ店員さんね、いらっしゃいませーって言ってまあなんかやりたいこととかあったら、具志堅来たらできると思います。やりたいことを言って、道を作ってくれる先生もいますんで、いますいます、そう、皆さんぜひともマーケティング部にパパと呼んだら、ちょっと財布の日も緩くなるからやめよう、つい怖いっすねもう先生がビビるから、そんなこと言ったら、はい、うん、多分具志堅来ても後悔しないと思うんで、せやで、好きだよゆい、やっぱさすがだよ、最後にいいとこ持ってくから全部、うわー自分たち分かっていいって、違いますよ、違いますよ、後輩怖いやつさ、頑張ろう、違いますよ、めっちゃ違いますよ、めっちゃ違うやん、めっちゃ違うやん、めっちゃ違うやん、今で行かないでお願いさきちゃん見せてないであげて、今日のさっきちょっとドライだよね、ドライどうした今日なんか、うん、みんな受験頑張ってね、頑張ってください。今日も間もなく番組終わっちゃうんですけども、なんとパソコンの調子がすごい悪くて、あらら、今ねツイッターとかでメッセージ送りましたって方が3名ぐらいいるんですけど、ちょっと今日メールで読めなくなってます。またこの件に関しましてはちょっとね、話し合ってどうにか読みたいと思いますすいません、また来週もよろしくお願いします。お願いします。そう、先週もちょっと悪かったんですよね、このパソコンが電波かな、電波、前も一回悪くなっちゃってて、ちょっと大至急直しますんですみません。進撃のめいちゃんさん、いつもコメントくれる方が、みんなが来た時もメッセージくれて、毎回送ってくれるんですけど、ここ2週間ぐらい全然読めなくて、このパソコンが本当に悪い、悪いって本当に悪いパソコンがそうなので、来週までには私はちょっと直しますので、はい、来週も新規のめいちゃんさんよろしくお願いします。お願いします、お願いします。来週ね、もうまた賑やかになると思いますので、はい、そう、もうあと2分半で終わりますよ、番組も。すごい、もうみんな思い残したことはないね、ないかな。具志堅に来てください。そう、絶対楽しいね、うん、1年にしますよ。1年というか3年か、はい、3年です。3年間絶対楽しいと思いますので、皆さんよろしくお願いします。お願いします。さっき締めるか。どうする、さっき。お、やってみます。やってみます。お、今日はね、さっきがリーダーだから、そう。お願いします。そう、この音楽がね、今流れた、さよならの前にが流れてますけれども、この音楽が流れたということは、あと2分で番組が終わります。早い。今日のまとめは、今日どうでした？楽しかった。楽しかったです。リーサーとさっき久しぶりだもんね。久しぶり。もう早く来年度も本当にたくさん来て。来年度も。今年度も終わっちゃうから。あ、そう。フラッと来るから。来ますよ。次は2年生になって、ドヤ顔で1年生引き連れてきたり。こっちは3年生ちょっと怖くなってるかもしれない。1年生ちゃんとしてみたいな。はい、そろそろ機会もうね、いじるんでね。やばいやばいやばい。ちょっと分かってきましたからね。だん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 。ここのボタンも今度教えるね。お願いします。風邪ひいたらちょっと鍵渡すから。はい。風邪ひかないでくださいよ。初めて会う機会は。なんか、金曜日が楽しみすぎて、金曜日に向けて風邪ひくんだよね。なんか、無理しないでください。この一瞬が楽しみすぎて、金曜日に一気に爆発する。風邪が。悪くない。ね、逆に悪い。そう。ということなので、皆さんまた来週もよろしくお願いします。来週イベントがね、二つありますんで、三浜でもやります。那覇天仏でもやります。どっちか来てください。三浜はちなみに無料ですけれども。三浜はね、3時から始まって、7時に終わって、8時からこっちラジオやってますんで、はい、まあいい流れになるんじゃないでしょうか。はい。はい。なので皆さんまた来週もよろしくお願いします。See you next week! バイバイ！バイバイ！